まずこちらベスト41回戦目グリアンドキッドトリガーズ VS3 ボーイズニアとマオバトルスタート。最高の方決めますね。
というバスリボティアとパオ立って決勝に駒を進めるのはどっちだ。参ります。3、2、1、ジャッジ。オーケー勝者リボティアとパオ。デリカの緑が大きな拍手お願いします。さあこれ決勝1チームが揃いました。ティアのパオでございます。さあそれでは